妻だって恋に落ちることもある。いつからなの？1年ぐらい前かな。ふざけんな、どっちかにしろ。嫌だ。でも彼女とも別れられない。浮気ってさ、バレないようにするのがルールじゃない？でもやんちゃな仲間同士をお互い許してきたわけでしょ。私って何？結婚とは？実は俺、郵便局の窓から時々あなたのことを見かけてたんだ。窓越しに見るよりずっと綺麗で。俺ふゆちゃんの絵大好き。たかが男の子と手つないで歩くだけで不頂点になってるなんて。俺たち他の人の前に出ることなんてこの先あるのかな。俺その言葉嫌い。殺人？不倫してるくせによく言う。交通事故を目撃してしまったような驚き。思いっきり息を吸う。私は混乱した。いつも私の目的地のように思える。郵便局？あ、もしもし、どなたですか？でもさ、恋ってやがて消えるよ。だったらそれは愛とは呼べないね。俺と出会ってから旦那と寝た？え？夏の好みだったな。Every morning we knew